ゲキャジョニーです。今日もみんなの推しに火をつけちゃうぞ。せーの、萌え萌え、ビー。はい、やってきました、芋吉さん。前回はあれですよね、サフランのブートジョロキアカレーでしたけど、はい、どうでしたか？お腹大丈夫でしたか？お尻がやばかった。お尻やばかった。お尻がもう、やけどしたような感じ。やばかったんだ。やばかった。バックファイヤーやばい。バックファイヤー、うん、マグマみたいな感じの、いろんな意味でドロドロドロみたいな。今日はね、辛くないです。辛くないです。はい。なになに、うん、何集大会、今日は巨大寿司。今日はですね、はい、こちらの食材をドンと用意しました。はい、ご飯が、これ約 2.2キロ。2.2キロで、このサーモンの、これが何グラムだ、これ結構大きいよ、これ454グラム。地味に高いんだね。地味に416グラム。値段が見えた。ちょ、値段見たい、値段見たい、値段見たい。奮発したよ。結構高いよ、これ。いいサーモン。高いよね。高い。いいサーモン。やったー。900グラムでしょ。パパカツかい。いや女子会、女子会。そうだ、女子会だ。女子会だよ、今日。これあれだもんね、うん、2人で割り勘したもんね。そうそうそう、割り勘したよ、うん、なんか闇が見えるますこのコラボの。だから総重量3キロだね、これ全部合わせた。ご飯とサーモン合わせたらすごいね、これ食べきれるかな。大食いだよね、大食い。そうだよ。結構大食いできる。いや、私女子だから、うん、やっぱあんま食べられないんで。ジョニコちゃんは？ジョニコもあんまり、やっぱご飯も、うん、これぐらいしか食べれないかな。あ、3キロ余裕？オッケー。違うわ。3キロ近いわ、カメラ。もうお腹も空いたでしょ。お腹空いた。小食とはいえ、じゃあ早速作ってみよっか。はい。うん。どうやって作るの？これ乗せるだけでしょ、だって。え？今何がクッキングだよ。クッキングじゃないでしょ、こんな。ちゃんとこう握るでしょ、お寿司だからね。ベラーンって乗っけるだけでしょ。じゃあどうしようか、まずご飯を並べる。ご飯並べよっか。シャリを作りましょう。シャリなんで、まずこれ、ほら、ちゃんと。ああ、お酢ね。うん、お酢あるから。シャリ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 。ご飯をどこにぶちまけるかですよ。これに入るかね。入らないよ。入らないかな、全部。うん、入らない。入らないか。絵面汚いなぁ。いいんだよ、元から汚いチャンネルだから。何言ってんだよ、お前。汚いチャンネルだから大丈夫。清掃です、清掃系ですよ。見てください、今日のお部屋可愛 いでしょ、ね、似合ってる似合ってる、ね、ジョニコカラーです。じゃ、お姉さん座りして。きつ股関節いった。自分でモニター見てみれば。あー、やべー。お遊び禁止。作りましょう。自分で今見てすごい食欲減ってきた。よし、はい、はい、佐藤のご飯ですよ。このご飯、はい、もう日本を代表する佐藤のご飯です。ありがとう、佐藤さん。ありがとう、佐藤。じゃあここにまずどんどん入れていきましょう。いや、待て待て待て、ちゃんと少しずつやって、少しずつ酢を垂らした方が多分混ぜやすいんじゃないかな。計画的ですね。あー、いいねいいねいいね。結構かけるね。でもまあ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 、おー、うわ、なんかもう全然美味しくなさそうです、ね、なんか本当に美味しいかな。芋吉クッキング。芋吉クッキング、クッキングみたい。いい、どうぞ。はーい、ドン。お寿司の匂いがしてきた。お酢だからね。氷はね、これ絶対食い切れるかな。大丈夫？無理。いい感じじゃないですか。なんか結構量多くない？やばい。もう一個いって大丈夫？大丈夫。器用ですな、芋吉殿。まあ多少はね。料理とかするの？料理多少はね。多少はね、しないやつだね。まあ多少はね。カップラーメンぐらいしか作れないやつ。いや大丈夫。毎日作ってるから大丈夫。お、焦ってるぞ。私料理得意だから、女子力の塊だから。ジョニコちゃんとは違って。いいね、ちょっと寿司っぽくなってきたんじゃない。長方形にしたいから、そっちの高さが出て、あ、寿司って感じがする。多分平べったすぎるから今。そうそうそう、もはや料理って感じじゃない、うん、
図工。図工。ね、図工。形が寿司っぽくなってきたよ。立体的になってきたね。3D だね、3D。うん。ここをちょっとまっすぐにしたいかな。うん。まっすぐ、そうそう。でも結構だいぶいい形になってきた。いいね、なんか形が。うん。綺麗。かわいい。なんでもかわいいと言えばいい。女子用語ね、女子用語。マジやべえとか言ってる女子高生みたいな。マジマンジ。マジマンジ。高校生の時に体育祭で、うん、背中に土でマンジって書いたら校長先生に呼び出されて、うん、ダメなんだぞってめっちゃ切れないよ。おいいんじゃないですか。いいんじゃないですか。いいんじゃないですか。ここにサーモンがポンと乗っかると。うん、そうですか、ね。あ、いいね、いいね、うん。イメージできたね。いいんちゃう、いいんちゃう、ね、じゃあサーモンを、あ、これ水切らないといけないね、うん、これね、じゃあちょっと水をジョニコが切っていきますね。じゃあ行ってきます。ジョニコちゃん、これも持ってって。うん、はーい。サーモン汁投入です。ジュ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 。わー、すごい。うわ、あんまりいい映像じゃないね。サーモンいらっしゃいませ。いらっしゃいませ。ペロリン。おお。こっちもペロリン。よくない？なんか気持ちくない？この気持ちいい。すげえな、ちょっとやば。超大きい。これはマジで映えるね。もうでもちょうどいいサイズ。ね、ちょうどよかったね。幸せですな。完成しました。イエーイ！さあ、巨大サーモン寿司見てください、この肉厚。やば、贅沢ですよ、これ。いかがですか。ちょっと美味しそうね。美味しそう。これ普通に美味しそうだね。うん、缶コーヒーは超大きいよ。缶コーヒー4つ分。やばい、すごい。4つ分だね。どんどんどん。こういうダンベルあるもんね、多分。あ、重い。これやば。2キロぐらいになっちゃう。え、なんで？女の子でしょ？女子ですよ、なんで持てんの？筋トレ中だよ。食べきれるかな？いただきまーす。フォークとナイフで切り分けるってね、もう和と洋のコラボですよ。お寿司ケーキだ。お寿司ケーキだね。これ贅沢ですわ。すごい、なんかすごい。何これ、ステーキ食ってるみたいね。おお、すごい。うわうわ、肉厚だね、サーモン。分厚いですよ。いいサーモンですよ。わあ、これすごいな。シャリよりね、ネタの方が大きい。うん、いきますか。はい。あ、サーモンだ。うまい。おいしい。うん。ちゃんと酢飯効いてる。うん。ジューシー。食べてみて、一口。食べてみたい。ダメ、努力してない。ダメじゃん。作るのに別だったじゃん。どんだけ時間かかってると思ってるんだよ。ダメだよ、5分かかったんだから。5分だけ見張るな。でもしょうがないな。ちょっとほんとちょびっとでいい。ほんとご飯も少なめで。ネタはネタ引きずり下ろしていいか。どうぞ。じゃあいただきます。ネタを。美味しいよね。うん、でしょ。何これ、全然切れない。下手なんだよ。なんか大きいもんってさ、味が薄くてさ、微妙っていうイメージあるけどさ、うん、普通に美味しかったわ。うわ、なんかすごい。切るのうまいね。うまいね。これ焼いたらめっちゃ美味しそうじゃない。そう、これを焼きます。わ、いいな。はい、あ、でこっちの方がいいかな。いや、では。うーん、うわ、美味しそう。いい音。いい音。これ分厚いからちょっと焼いてみて。石川、鮭。ほんとだ。うわ、美味しそう。分厚いからこういうことも焼いてみて。うわぁ、贅沢ですよ。贅沢ですね。ほら、炙りサーモン。ほんとだ、炙りサーモン。うわ、美味しそう。あ、全部表面をさらって焼いてみて。そうそうそう。これいいね。なんか音が聞こえてなくなってんじゃない。焼き肉しよう。これ食べてんじゃん。うん、美味しい。めっちゃ自由ですけど、なんかジョニさん。ね、いいね、楽しまなきゃね。なんかやっていけないから。いいね、その前みたいなその激辛じゃないからね、うん、純粋に食事を楽しめる。すぐ焼き肉に。うわー、これはたまらんですよ。美味しそう。うわー、あ、いい香ばしい、ね、うん、いただきます。はい、いただきます。
美味しい。美味しい。じゃあ中は分厚いからね。じゃあ分厚いから。うわ、贅沢だね。うまっ。やばめっちゃちょうどいい。なんか断面はどんな感じだったんですか。お、ちょっと食べたところ。わ、でも中がちゃんとサーモンですね。で、外の鮭みたいな。うん。やばい、普通の食事みたいになってるよ、うん、ね、普通にあぐらかいちゃってるもんね。ご飯余りそう。やばい。いやでもサーモン美味しい。結構がっついてるね、二人とも。やだ、これはいけるぞ。私、完食できるかも。本当に、うん、それ絶対今うち忘れないからね。完食できるかも。いやいやいや、でも皆さんご飯も食べてくださいよ。サーモンばっかじゃなくて。いや、まあ、動揺してサーモンがうまく切れない。まだまだ食べれるでしょ。うん、まだいける。怖いな。タラの飯テロ動画なんだけど。飯テロー、よし。これ穴開いてるでしょ。うん、大丈夫。超分厚い。あ、これで醤油をぶっかけ。いや、たまらんねー。おいしそう。これやばっ。めっちゃおいしい。超美味しかった。うわ、めっちゃおいしそう。マヨネーズとチーズがおいしい。わかる。めっちゃこれめっちゃおいしいや。わわ、すごいいいね。超贅沢ですよ。マヨネーズあったら最高だね、本当に。これをさ、切ったらどうなんだろう。あ、なるほどね。うん、うわ、あ、いいね。おいしそう。いいね、どこで思い出だ、こんな遊び。いいっすね。いいっすね。焼きシャーモン。うん、焼きシャーモン。シャーモン、シャケと混じってる。どうよ、焼きシャーモンは。うん、めっちゃおいしい。でもまだ半分ありますからね。あれですね、喜んでる場合じゃないですよ。確かに。急に現実に戻ったような気がする。まあでもまだいける。マジで美味しい。多分美味しい。うん。これもしかしたら美味しくない。もしかしたら美味しいね。ワンチャン美味しいかも。ワンチャン美味しい。本当に美味しい。どうなんだろう、これ美味しいのかな。いや、美味しいって言ってんだろ。美味しいっつってんだろ。何回も言わせんなよ。これどんぐらい今減ってます？こっちから見るとね、こういう風に見えてんの。なるね、全く減ってないように見えてる。あー、なるほど。だからあれだね、フォトジェニックではなくなる。ちょっと汚いかもしれないですけどね。はーい、今こんな感じです。だいぶこんな感じに、うん、まあ約半分、若干シャリが先行してます、うん、6.5 割ぐらい。サーモンばっか食べてるでしょ、あなた。もういいとこだけ食べる。もう私米ばっか食うっていう、もう本当にまた大きくなっちゃう。大丈夫。お、まだいける。うん、でもちょっとさ、ちょっとやってみたいことあるんだけど。お、何また何。これを、うん、まあこれぐらい取って、うん、全部乗せて、うん、しゃもじとかなんかでこうやって焼きながら醤油かけて、こう炊き込みご飯的な感じ。ご飯いいね。ちょっとやるのこれ。うん、そうか。素晴らしいご提案が。3分の1ぐらいってことか。そう、あとここの米とかもさ。あ、いいね。そこでちょっと味覚をごまかしながら。そうなんです。芋吉クッキングじゃない。なるほどね。ちょっと乗っ取られてるよ、チャンネル。いや、もうだってうちのチャンネルだもん。ギャランティー払ってんだから。本パパありがとう。汚い話すんなよ。ギャラじゃないよ、お小遣い。いくらもらってんの、芋吉。芋吉月3万円交通費込みの3万円。いやいやいや、違う、飴玉3つあげてるだけですよ。飴玉3つ、もう全部芋吉さんのところで。だって芋吉のチャンネルだもん。そうだよ、広告ついた瞬間に芋吉のチャンネル。私誰。いい音乗せていきますよ。うん、わー、もう音だけでご飯3杯できるね。本当に、本当に本当にいける。やっぱりいけない。なんか口だけの男は。男じゃないわ。女男じゃないわ。ごめん、じゃあニコちゃん。いいね。これいいね。これホクホクしたところを混ぜるみたいな。うん。いいっすね。おいしそう。
これだけ大きいからいろいろ調理法を変えるとね、味も飽きないで。うん、調味料他にもあったらいいよね。ないよね。ジョニコちゃん、そういうとこに気づかなかったかな。わ、なんかめっちゃ美味しそう。ほら見て、ほら。おー、わお、めっちゃ美味しそうじゃん。わお、なんか本格的な感じになってきたね。イモキチ料理チャンネルで解明したの。やめてくれー、イモキチクッキング。やめてくれー、ダバイブクッキング。激辛どこに行った？激辛は、激辛はもうあんま需要ない。だって需要ない。だってあれ、ジョニーが出す、あ、ジョニコちゃんが出すその激辛コンビニカップ麺シリーズめっちゃ再生数落ちるから。嫌なこと言うなよ。おい、お店で食べたやつよりか3分の1ぐらいしょ、再生数。そうだってコンビニ飯楽なんだもん。あ、うわうわうわ、楽って言ったら嫌ね。あ手抜き動画、手抜き動画、手抜きじゃないよ。気づかれてる視聴者さんに。手抜きじゃないよ。いけないんだよ、手抜きは。醤油かけます。ほいほい。これはなんていう料理でしょう。チャーハンではないか。なんだろう。鮭。鮭。鮭チャーハン。鮭焼きご飯。鮭チャーハン。鮭チャーハン。鮭チャーハン。鮭なんちゃら。ジョニコスペシャルです。カメラはその手元だけ映してもらえれば、いかにもジョニコが映って、あの作ってるっていう風に。影武者。そうそう、影武者。色が変わってきたね。鮭だ、鮭だ。醤油と鮭の匂いが。もう完成じゃないですか。完成っすか。もう大丈夫だ。はい、今ジョニコクッキングが終わりました。どうでしょうか。イモキチクッキング終わりました。あ、ただの助手です。これ持ってる。ありがとうね。私これ持ってる。いいから早くよそいなさいよ。私の影武者なのだからね。7000円払ってんだから盛りなさいよ。あ、そういうことか。じゃあしょ。おい、バイト。飴玉見つかる。この湯気が、香りが、いい匂いですね。このレシピも私が考えましたからね。いや、私です。研究に研究を重ねてますから。でもジョニーはさ、女の子の日とさ、この腰振りの日、腰振り、やっぱ心境変わる。衣装で。あ、変わるかな。変わる。こっちはなんか保守的になる。保守的。へえ。で、あっちの方は、腰振りの方は攻撃的になるかな。嘘。やっぱ格好ってすごいよね。うん、なんか変わる。嘘。うん、美味しい、美味しい。うん、優しい。あ、食べる。カンカしてる。うん、うまい。うん、ちょっとあなたあれじゃない。うん、ちょっと鮭の量そっちの方が多くない。え、負けな負けな、負けな。7000円ありがとうございます。おい、ゆまきさんは、さすが焼き飯、サーモンご飯。あ、そう、サーモン焼き飯。サーモンが、なんか、食べやすい。美味しいわ、美味しい。いい音。ほら、もう4分の1になりました。大丈夫だ。でもないよ。髪の毛はもずくですかよ。もずくじゃないよ、地毛よ。なんかちょっと海に合わせた。地毛よ。サーモンサーファー。サーファーですか。誰がサーファーだよ、おい。こんな格好したサーファーいるわけないでしょ。あれ、焼き飯ちょっと調味料足りないんじゃないの。足りてない。じゃあちょっとスパイス加えようかな。いい？うん、いくよ。じゃあ聞いててね。おいしくなーれ、萌え萌え。ビー。あれ、手のひらになんか、なになんですかこれ。どうしたの。これ、なんですか。いや、ちょっと。臭くないか、構えちゃいますよ。いや、やだやだ。いや、さっきまだ飲んだ。あ、でも美味しそう。いいですね。でもここは美味しそうじゃない。ちょっとねげつないね。ちょっと洗浄化してる。でもうちらさ、もうジョニーとさ、週一で会ってるよね。うん、確かに。それまでだってさ、5、6年会わなかったのに。確かに、不思議なものですな。不思議なもんですね。6でもないやつがさ、2人 YouTuber になってて、うちとジョニーっていう。6でもなかったじゃん、本当に。でも、もう芋吉ちょっと限界です。マジっすか。うん、マジっすか。もうやばいです。行こう。まだ。まだ残ってますよ。時間も時間も早く配らなきゃやばい。ちょっとラストスパート頑張って。ラストスパート頑張って。頑張って。これうまいわ、マジで。すいません、すいません。やばい、これ一人じゃちょっときついから。ここでもう、アイロンで混んじゃう。
なわけないわけない。ちょっと作ってよ。まだいけるでしょ。いや、じゃあもう無理です。いやいや、それはすごいすぎる。いいとこだけ美味しくさ、ちょうどいい量食べて、うん、それと共通しよう。違うよ、これは何が企画でしょ。待って、頑張ってください。ちょっとジョニーさんうちに10万円ギャランティー10万払わないとダメだよ。すぐ金の話するな、お前な、最近な。うまいよ。最近お金にしか目がないから、やり込んでんな、こいつ。うるせえ、うるせえ。金吉やばいじゃん、それ。金吉この量は健康だ。頑張れ、ほいほい、頑張れ、ほい。どうしたどうした、どうした、何してんの、どうしたの。それだけでいいの。もうちょっと生きなよ。いや、いいよ。なんでネタだけ食べるよ。シャリも食いなさい。ヤミー、シャリ生きね。シャリ行け、シャリ行け。シャリは食べない派なの。一番辛いとこだよ、シャリの。この時頑張って人ごとだな。やばいっすよ。なんかジョニーさんがもうやばいって言ってる。焼こう。刺身は連発するもんじゃないの。結構。もう一つも食べたの。もう無理。もう鼻が出てるもん、これが。やばいやばい。シャリがちょっと余っちゃってるよ。焼き飯。まだの焼き飯になるの。あ、そうだ。こっちに焼き飯しようか。焼き飯しよう。きついよ、さすがにちょっと。お腹パンパンだよ。マジ。しかも味もまあ言うて別にさ、焼いてるからって味は別に大してあんま変わんないじゃん。ノーマルだ。本当に米じゃん。米。米と醤油でただ焼いただけだよ。焼けば何でもいいってもんじゃないと思うけど。マジできついぞ。まあ。食べないの？食べる？食べる？いらない。マジで？本当に食べようよ。誰か食べないと終われないよ。ありがとうございます。いやいや、うちカメラマンですから。あれが責任を持って妹のことで。やばい。パンパン。本当にやばい。もうちょっと、ちょっとテンション上げて。テンション上げろ。これがパテだったらいけるけどな。僕ね、大丈夫？やばいよ。確かに最初の時より超テンション低くなってるじゃん。ちんですか。美味しく感じたね。同じ食べ物と思えない。あ、ちょっと待って。あ、来んじゃん。おい、もう起きそう言ってる。どっちが早くやめるか。あ、食べちゃう。おい。うん、やんま、毎回いいとこ取りじゃん、今吉の。今吉さんの勝利です。ごちそうさまでした。なんとか食べ終わりましたね。うん、3時間半ぐらいかかりました、ね、結局。お疲れー。めっちゃ大変そうだったからすごいわ。イエイ、お疲れ様です。頑張りました。あー、パンパンも、うん、やばい、やばい。もうどうでしたか。いやもうね、最初の30分はすごい楽しかったけど、美味しく食べてたんですけど、残りの時間は合宿合宿。どうでした。合宿、ね、残飯処理班みたいな。めっちゃ大変そう、うん、まあでもね、最後は根性で乗り切ったんで、うん、大食い巨大サーモン大成功、うん、イエイイエーイ、お疲れ様です。いもきちさんのツイッターは概要欄に貼っておきますので、よかったらフォローしてください。あとこの動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。今月どうしてもチャンネル登録者数1000人いきたいので、皆さん登録お願いします。お願いします。じゃあ明日は巨大ピザでも食べる。いや
明日は巨大マグロがいいな。また魚かよ。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。少しでもこの動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。もっと見てください。ほら、だいぶねっとり、ねっとりボタンはここだよ。 OK、 チャンネル登録してね。 OK、 もっともっともっと増えろ。 OK、 もっと